ほぼレンチンだけで完成、濃厚ごま味噌つけ麺。まずはつけ麺用の麺を普通に茹でる。豚バラ 50g を耐熱容器に入れてレンジで2分チン。温まったら肉はつけ汁の皿に移して耐熱容器にこのまま味噌大さじ1、麺つゆ大さじ1、水大さじ5、ごま油小さじ1、練りごま大さじ1、鶏ガラスープの素小さじ1、おろしにんにく2センチ。混ぜる。これもこのままレンジで1分半チン。出来上がったら麺を皿に盛り付け、つけだれも器に移す。お好みで卵や海苔を加えたら完成。レンジだけで飲み干すレベルにうまいタレ。夏場は冷やしても美味しそう。つけ麺は濃厚、あっさり、どっちが好き？よかったらコメント欄で教えてくれ。